よし、始まった。お、4、3、2、1。19時30分になりました。デブ巻き、まだタイトルが決まってないのでカッコ仮ですけど、デブ巻きなんちゃらです。よろしくお願いします。こんばんみー、こんばんみー、わわいつも明るいお母さんありがとうございます。いいえ。はい、というわけでね、あの前に出ていただいたことがありまして、はい、今回2回目のご出演ということに、はい、ありがとうございます。なりますけれどもね、会津駅前南口おなじみのたこ焼き&スマイルからたこすまのお母さんに来ていただきました。よろしくお願いします。こんばんは皆さん、お元気ですか。今店はオープンしております。はい、はい、ちなみにカメラあそこ、あそこ今一応カメラモニター見てこうやってやってた。カメラを見て、ここを見て、ここ見て、 ありがとうございます。そういうことでよろしく、はい、お願いいたします。ということでね、うん、まだお店やってるのに、やってるのに来ていただいて、はい、すいません、ありがとうございます。いいね、とんでもないです、ね、前回あれ前回いつもう1年1年は経たない。あ、経つ、いや経つ、1年どころじゃないかもしれないかな。2年じゃないな。いや2年じゃない、だって、うん、オープン、うん、オープンして何、来年の2月で2年、うん、そっか、うん、じゃあ1年で引っ越してきたのが12月の24日なので、あともう今年の12月の24日で2年です。2年、はい、あ、1年半ぐらいかな。そう ね、早で、そっからまきちゃんが店に食べに来てくれたりとか、うん、はい、いろいろね、ちょっと行かせていただいております。 お付き合いいただいてありがとうございます。だいたい酔っ払ってる時ですけど、私が行くの出会いに本当感謝本当です、はい、ね、なんかすごくなんて言うんだろう、お父さんもお母さんもすごいなんか気さくだし、うん、行きやすくっていつもこうやってニコニコね、うん、気さくかな自覚なし、なし、気さくかな、気さくかな、うん、うん、なんか、あ、大阪の人ってこんなんなんやろうなみたいな、人が好きかな、うん、ね、あ、大阪の方って、うんうんうん、だってほらやっぱ関西の人ってみんなそういうイメージあるのよ、うんうん、あ、そう、うん、人が好きでおせっかい、あ、かもしれない、うん、そうなの、おせっかい、根掘り葉掘り聞いちゃうみたいな、あ、そう、でもなんか新鮮かな、うん、静岡にはやっぱそういうのあんまないから、うん、あんまり踏み込まないよね。そう、それが無難かなみたいな、うん、だからね、本当仲良くなっちゃえばね、いろいろああなのこうなのってなるけど、うん、やっぱりね、誰でもっていうのは、あ、そうか、難しいかもしれない、うん、ね、でもさ、お母さんってさ、はい、この間さ、私、うん、そう、あの前のやつをちょっと見直したのね、うん、お父さんとお母さんに来てくれた時、うんうんうん、たださ一個気になったの、はい、お母さんは、はい、京都の人だって、あ、そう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 言ってて、でもその話をね全然広げられなくって、うん、なんかエスカレーターがあっちだこっちだみたいな話になんか変わっちゃったもんで、うん、あれだったんだけど、なんかその辺の京都の女の人の話、京都、京都はさ20歳まで京都、うんうん、生まれ育ちが20歳ま で、うん、でそっから結婚して大阪に来たから、もうほとんど大阪のが多いかな。あ、そうなんだ。そう、何、京都だからどうこうとかさ、大阪だからどうこうとかってよくほら県民省的なテレビで、うん、あったり、関西一括りにするけど、うん、京都は京都、大阪は大阪、うんうん、兵庫は兵庫、うん、奈良は奈良、あ、いっぱいあるんよ。そんな細かいところまである。で、滋賀県も今日あの関西なの、うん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 、滋賀県って結構あんまり出てこないけど、どっちみたいなね。そう、でも滋賀県の湖があるから水がもらえてるっていうね、うんうん、そう、だから京都はな、京都の人はあんまり大阪には遊びにあんまり行かないかなあ、そうなんだ、うん、でも大阪の方はみんな京都にほら、うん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 、遊びに来るというか、うん、ね、うん、あの秋だったらさ、うん、紅葉見に来るとか、ね、そうね、でしょ、うん、うん、けどあんまり京都は大阪に行かないかな、美味しいもん食べ行こうみたいな、そういう感覚はない。うん、うん、お、京都はどっちかって言うたらおばんざい、うん、あ、はいはい、うん、でちょっといいとこ行くってなったらちょっとずつ出てくる、うん、小鉢にちょっとずつ出てくる、ね、そう、うん、大阪はそうじゃないよね、みんなでぶわっと、うんうん、たこ焼きパーティーとかさ、うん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 、結構みんなでワイワイガヤガヤ、うんうんうん、分かる分かる、っていうイメージ。
ああ、じゃあ近いけどやっぱりいろいろ違うんだね。違う、言葉だけじゃないんだ。言葉も違うけど違うかな。うん、うん、習慣も違うし。へえ、なんか違う。だけどお母さんはもう大阪の方が長くなっちゃった、うん、大阪、うん、でも最初はちょっと慣れるのに時間かかったかな。へえ、例えばどんなところ？言葉。ああ、なんか怒ってはるみたい、大阪の人ってわーって喋るから。その時にちょっと怒ってはんのかなっていう、うん、ちょっと怖かったかな、うん、なんとか春って言うじゃん。あ、やっぱり京都やな。それは京都やっぱ、うん、大阪の人はなんとか春、なんとか春は言えへん、言わない、うん、なんとかいい夜とか。あ、いい夜ね。いいよったとか。あー、うん、いいよね。なんかなんとか春っていうかさ、なんか来はるとかな、うん、すごい上品な。今日マキちゃん来はったとか、うんうん、ほんなら絶対来はった来はったって2回言うねん、うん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 、京都弁って、うん、来はる来はるとか、来はった来はった、来はった来はった、で最後に来はった来はった、えって、えってつくかな。かわいい、かわいい、かわいい、そうかな。ヤズベン、そういうかわいいのないよね、うん、全然かわいい、うん、あ、最後にえってつくのが、うん、あ、ほんならちょっとずっと言うとくわでもええええ言っててもね、そう、キャッタエとか、うん、あの、あ、よく言うのは、うん、あかんこと、あかんえっていう、あかんえ、あ、うん、もうごめんなさいってなるね。そう、うん、大阪やったらそんなあかんで、うん、あかんでとかでっていう、うん、そんなあかんやんとか、うん、やんがつくな、うんうん、けど京都人はあかんえって、うん、そんな人あかんえって。あ、そっかそっか。あかんっていう言葉は関西共通だけど、その語尾につく言葉がやっぱ土地土地で違うみたいな感じなんだ、うん、なんとかしやんねんっていうのは大阪やな。ああ、でもなんかそれもなんか新鮮、かわいい、うん、違う違う。へー、言葉遣いも違うし、うん、うん、私だからさ、お母さんとこ行ってさ、うん、話するとさ、こういう感じではんなりこう話になるもんで、うん、私もなんとなくイントネーションがいつもおかしくなっちゃって、なんとかするもんで、うん、今言うてもんで、なんとかだもんでやもんね、だもんで、大豆はね、そう、うん、もう静岡かチューブ全般だもんで、だもんで、だからもう、うん、だもんでスタンプみたいなのあるよね。あんの？あるある。え、かわいいそれ。なんかだもんでって書いてある。え、かわいいかわいいかわいい。キーホルダーとか。あとうちっちとか言うやん。うちっちっていう。うちっちとか俺っちとか。そのちっていうのもかわいいよな。うちっち来るとか言って、うん、かわいくない？かわいいか。うん。なんかでもほら静岡の方言って、うん、あんまりくどなんていうの癖がないとわかりやすいから、うんうん、標準語だって思っちゃってる。標準語？ああ、うん、なるほどね。それが。うん、言われて指摘されて、あ、初めてそういうの、うん、あ、方言だったんだって。あ、だもんでね、だもんで、うん、絶対方言だもんでとか、うん、うちっちとか、うちっち、うちっちっていうね、うん、あとなんだっけ、なんかいろいろあるよ、そうやって言うと。ある？うん、やいずべん、飛んでくで、何飛んでくで、飛んでくって、飛んでく、うん、走ることね、飛ぶって。あ、え、何ね、飛んでくよ、ごめんごめん、飛んでくで待ってて。あ、早くってこと？そう、あ、急いで走るみたいな、飛んでとか、あと、うん、その廊下飛ぶなとかって、うん、学校でね、うんうん、走るなってこと、そう、廊下飛んじゃいけませんよ。へえ、飛ぶって言うんや。そう、だから静岡人はね、空飛べるんですよ、みんな。あ、さようでございますかより大きいとか、よりなんとかっていう時にね、うん、最初の言葉を伸ばすで、大きいとか、すんごいとか、あ、そうだね、そういうこと、そういう言い方する。うんまいだよ、うんまいんだよ、うん、あ、そういう感情表現ね。そう、あ、それの方が伝わるかもしれへん、うん、うまいねこれっていう感じ。うまいだよこれ、うまい、へえ、そういう表現、そう、大きいことを言いかいっていう、あ、言いかいっていうね、大きいを言いかいだよこれ。あ、え、どういうこと、これ、このマイク大きいの、言いかいっていうの、この一回マイクって、あ、一回って言うの、うん、一回って言うね、分からんわそれは、うん、はってなるよね、うん、一回って何、どういうことってなる。そう、そうなんです。でもそんなにあれでしょ、来て困るような何言ってんだか分かんないっていうのはないでしょ、うん、ない、ね、うん、ないけど、けどないけど、けど焼津の方同士が喋ってるのを聞くとたまに、うん、なんて言ってはんのってたまにある。私も多分それは分かんないと思う。あ、そう、うん、ねえ、おじいちゃんとか何話してるか分かんないけど、あ、でもここの
おじいちゃんがすごく元気がいいのがびっくりした。ありがとうって言って帰ってきはるもんね。ありがとうって言わへん。ありがとうって。あ、言うかもね。うん、大阪やったらほらお気に入って言って帰っていくやん。そっかそっか。あの業者さんとか来たらさ、うんうん、お気に入とか、うん、で来はる時は毎度って来るんよ。要は仕入れ先が毎度って来て、うん、お気に入って言って帰っていくねんけど、ここの焼津の人はこんにちはって入ってくんねん、うん、こんにちはってほんで帰る時はありがとうってすごいって。あのね、言われてみればそうかもしれない。でしょ。だって他にさ砕けた言い方ないじゃん。あ、なるほどね。こんにちははこんにちはじゃん。だってでもこうだって結構お年の行った方がこんにちはって入ってくるからちょっとびっくりしてあ、こんにちはっていうのが挨拶なんやと思ってこんにちはってで帰ってくのはありがとうってすっごい大きい声で、うん、ありがとうって帰っていく、うん、確かに言うかも、うん、ありがとうって言って出てく。うちのお父さんもそう。あ、そう、うん、あのどっかでスーパーではさすがに言わないけど、うんうん、やっぱね、たこ焼き買った時とか、うん、ありがとうって出る時、店出る時ありがとうってすごい気持ちいいよね、うん、でうちのお父さんからさ、大衆理髪店に行ってるのよ、うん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 、ほんなら朝とかやったらほらおじいちゃんとかいっぱい来んでて、うんうんうん、ほんならこんにちはって、うん、おはようって入ってくんねんて。すっごい元気いいみたい。へえ。でありがとうって言って散髪してありがとうって帰ってくんねんて、うん、すごいよね。ああ。なんか感動。こっちがありがとうやのに、そうか、やってもらってありがとうって。やっぱ視点が変わると違うね。なんかそれが当たり前って思ってたから、うん、今言われるまで本当に全然疑問にも思わなかった。だから大豆、うん、の方っていうかここら辺の方ってすごく、うん、何優しいというか謙虚っておかしいか、この言い方どうなんだろう。だからありがとうって出てくるってすごいなって、大人になって、うん、ああ言いやすいかもね。だからそういう日常の中 で、うん、でそれとあとごめんねってすぐ言われる、うん、ごめんねって言う。なんかあのこう話のこういう時に、うん、ああごめんごめんごめんみたいなの結構ある、うん、ほんで、いや券売機で買ってくださいたこ焼きはって言ったら、ああ私わかんないのごめんね、やってくれるのごめんねって、うんうん、言うすごいお客さんにごめんねごめんねって謝れるから、うん、すごくなんか心苦しくて、うん、いや謝らなくていいですよって一回言ったことある、うん、謝らないでくださいって。ただ、うん、そこまで悪いって多分思ってない。あ、なるほどごめん。あ、そういうこと。うん、あ、多分ね、あ、思ってない、うん、申し訳ない、それは本当ごめんね。あ、そういうこと。すごく謝られるからすごく心苦しくなった時があって、うん、もう、あ、お母さんそんなしゃ、あの、謝らないでくださいって言ったんがある、うんうん、けど本人はそんそこまで、うん、そう、そんなに悪いと思ってない、思ってない、うん、あ、なるほど、ね、ありがとうの軽い表現だね。あ、そうだね、いい表現。ありがとうじゃなくて、そうそうそう、あ、ごめんねーって。そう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 、あ、軽く、そう、軽いタッチ、うん、ごめんね。なんかありがとうをしてもらえる前段階みたいな、予約みたいな感じだよね、うん、だからやってもらえるごめんねーって、あー、やってもらったらありがとうみたいな感じだけど、ね、みたいな、なんかちょっと昭和るみたいな感じになっちゃったね。そんなことないですよ、みんないい人ですよ、静岡。昭和る、昭和るって言うんや。へえ、面白い。昭和る、わかんない、私だけ言ってるかもしれない。あ、そうか、わかんないけど、そう。でもまあ基本的にちょっと内気なところはやっぱりあるかなとは思う、うん、やっぱそれがほら関西の人と比べてっていう話だけど、ガツガツ来ないな。うん、うん、だって大阪でさ、たこ焼き10分かかりますよってこっちの人やったら待ってくれはんねん。待つ待つ、 あ、10分じゃあいいよ待つよって、うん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 、そうか、ちょっとそこのウェルシアさん行ってきていい、うん、って言って、あ、いいですよとか言って、うん、すぐ帰ってくるからねって言って待ってくれはんだけど、うん、大阪人待てへんもんな。うん、私今アイスクリーム買ってんねんけど溶けるやん、早よしてとかなんか、え、嘘嘘、そんな知らんし、アイスクリーム買ったの知らんしみたいなびっくり、びっくりやろ。びっくりする。そうよね、うん、アイスクリーム買ってきてんやんかって、溶けんねん、早よしてって、うん、普通たこ焼き買ってからアイスクリーム買わないって思うけどね。うん、え、でもそれが日常なんだもんね。日常というか、まあ理不尽やな、理不尽やな。でもお母さんはそんなことしないでしょ。しないし、いや普通わかるやんそう、相手を、うん、相手が困ることを平気で言っちゃうみたいな。ああ、うん、
何でも言ったら聞いてくれるかなみたいな、うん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 、あコメントがね、はい、入ってますんでご紹介します。あ、天のっちありがとう。天のっちもそうだよね、タコスマさん行くんだよね、子供連れてね、たまに急に思い出して見てみたらちょうどマキちゃんだった、ありがとう。男はメロメロだね、何に対してかな、何何何、あ多分あの京都弁とかの、あそういうことかな、あかんえってやつね、そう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 、あとタコル、タコル、タコルってタコルって何、タコルってわかる、わからん、タコルって、タコルってさ、え言葉、え方言なのかなこれ、何タコルって、サボること、あ知らない、タコル、タコル、あもうそうだよね、天のっち、そういうことだよね、タコル、どういうこと、私タコルっていうの、今日タコってきちゃった、あ今日学校タコって、そうな、えびっくり、でも、うん、今多分誰も使わないと思う、昔なんか学生の時に使ってた、うん、タコル、今言うのかな、ちょっと天のっち助けて、そうだよね、あんた降ってきたんだからちょっとこれで違ってたら私超恥ずかしいんだけど、タコル、うん、ほんまタコルって書いてあるわ、うん、タコルって書いてあるでしょ、天のっちダモンデ T シャツ作る、あそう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 、サボるです、そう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 、タコル、サボる、そう、へえ、いろいろあるな、そうそうなんや、だけど方言なのか、うん、その場の流行りで作った言葉なのかがちょっとわからない、うん、今は多分誰も使ってない、でも高齢者の方はタコルなんて言えへんよな、うん、今日ね、タコってきてさとかって言うたらびっくりするわ、うん、で、うん、まあ、高齢者があんまりタコるシチュエーションもないような気もするけどさなるほど、なんかさ最近駅北で今、うん、太鼓の練習してるけど、駅北で、うん、駅北 の、 あの神社のところの横の集会所で太鼓の練習してるわ、なんかあるんですかね、あー、お祭りがあるのかな、あの辺、うん、結構神社とかあるね、何かしらいろいろあって、うん、秋祭りの時期だとこの間なんかどっかやってたんだよね、よくなんか祭りがありますよね、やっぱり海沿いやから、うん、なのかな、うん、なんか小さいお祭りは結構その神社神社で、あ、あるんや、やってるかもしれない、引っ越してきた時に、うんうん、朝の7時ぐらいに空砲が鳴ったんよ、うん、あー、のろしが上がるよね、それがびっくりしてお父さんと何戦争が起こったっていうぐらいもう初めてのことで、あえ何何何何、もう大阪やったら何抗争ですかみたいな、そうだね、勃発しちゃったって、ね、え何って、え大阪ならない、ならない、そうなんだ、結構バンバンあるよねこっちは、びっくり、この間も花火やれ、うん、空砲何、うん、何やの、何のアピール、うん、びっくりした、一応のろしだよねあれは、何今日は祭りがありますよドカーンって感じ、うん、そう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 、だって、うん、お祭りで上がる時もあれば、うん、普通にあれだよね、お祭りじゃないなんかイベント、海のイベントとかでもなるよね、あなんかフェスしますよっていう、そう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 、それで、うん、っていうのもあるし、うん、だから焼津のあの向こうのほら焼津神社のお祭りの時なんかは、うん、夜中に上がるからね、みこしがついた、そうそう、おみこしが2基あって、そのおみこしがついたのって、そう、練り回って神社に到着しました、ボーン、過去お休みさんで泊まるとなるじゃん、そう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 、あもうだから空砲鳴ることはみんな慣れてる、うん、あ、なんかどっかなんかやってんだなって、あそういうこと、そう、へえ面白いよね、ね、うん、そうなんだ、あそれって独特なんだ、トクトク大阪とかなんかないボンボン上がりそう、いやもうクレーム鳴らしちゃう、そんな鳴らしたら、うん、でもね最近はやっぱちょっとね、うん、あの外からっていうか他のところからね、うん、来た人とかはやっぱりね分かんないって言って、うん、苦情になったりするっていうのも聞いたことはあるけど、うんうん、まあでも八重洲は結構お構いなしかもしれない、ね、そこはでもいいかもしれへん、賑やかになって、うん、夜中の12時にね、いきなりね、のろし上がったらびっくりするよね、びっくり、でもここ来た時朝の7時やったからな、うん、何が起こったんだ、うん、みたいな、でもさ、運動会でもなるよね、なるね、ボンボンって、今日運動会やるよボンボン、ない、それ朝早いよね、地域の運動会、地域の運動会あげるよね、そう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 、そう、そうだからあ今日やるんだって、へー、で花火がところどころで上がってるからすごいね、うん、やっぱり
ねえ、うん、まあ花火はでもほらコロナ禍もあってっていうのもあるかもしれないんだけど、うん、結構地元の有志の人がやってくれたりとか、うん、あとはこうそれこそ神社とか単体で、うん、やってる？やってたりすごいよなして今年もなんかいっぱいいろんなとこで上がってたけど、ね、本番の焼津の花火がまだなんです。11月3日になったのかな？3日かな、うんうん、雨で延期になったよ ね。そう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 、うん、楽しみね、はい、そうかそうか。あ、そんななんかたわいもない話をしてると、はい、そろそろお時間になってしまって、その前に天の地から、あ、なんかいっぱい、あ、この人静岡で好きだね、下ベロ何々ら、何々ら、あ、あ、そうら、しょんないなどなど静岡弁って書いてあります。あ、なんとからって言うてる言うてる、うんうん、だっけ、下ベロ、下ベロって言わない？何下ベロって、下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 のことベロ、うん、ベロって言うの、下ベロ、下ベロ、うん、下ベロ、下は下、ベロはベロやんな、下ベロって続けて言うの、下ベロって、うん、そう、下ベロ、へえ、下ベロなんかヒリヒリする、あ、下ベロって言うんやん、そう、あ、下ベロって書いてる、うん、なんとかだっけ、ゆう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 、しょんない、しょんない、しょんないって何、どういうこと、しょうがないって、あ、しょうがないのしょんないっていうの、そう、へえ、昔ね、しょんない TV ってね、うん、静岡のねローカル番組があって結構面白かったんだけど、しょんない TV、 そう、しょんない TV、 しょうがない TV ってこと、そう、ほんとしょんないだよ内容が、でもすごい面白くって、しょうがないっていう意味ね、そう、しょんないっていう、しょんない、そう、大阪行ったらしょうもないってことやな、あ、そういうこと、そういうこと、しょうもない、うん、でもなんかしょうもないの方があれね、なんかソフトな感じがした、しょうもないの方が、うん、わかんない、しょんないっていうとなんかさ、しょん、しょんべんみたいな、ごめんなさい、なんでもありません、はい、ごせっぽいっていうのがあるね、あ、ごせっぽいっていうね、私今ごせっぽいね、どういうこと、なんでしょう、ごせっぽい、なんやごせっぽいって、はい、チーズなんだ、なんだっけ、ごせっぽいこういうこういうのじゃない、ごせっぽいはごせっぽいだよね、え、なにごせっぽいってどういうこと、しょうがないってことじゃない、ごせっぽい、今の、今の私、え、どういうこと、そう、私のこれごせ、これ私のこれごせっぽいだよね、え、え、風、風邪気味でゲホゲホしてる、ごせっぽい、ちょっと違うんだけど、でもね、すごい範囲が広いんだよね、なんかどんよりしてるよ、うん、とかなんか元気がない、ちょっと違うけど誇りっぽいみたいなのとか、あ、そういうこと、うん、なんか、あ、もうこのここら辺ごせっぽいなじゃないかな、難しいね、どういうの、なんかね、全然わからない、対象は人だよね、うん、そうそう、なんかちょっと自分に対してちょっとごせっぽいやみたいな、ね、え、まきちゃん今日ごせっぽいな、私ちょっとっていうのは失礼な言い方、うん、でも自己申告だよね、ごせっぽいはね、自分がそうだからみたいな、じゃあ今日帰ってみてお父さんに今日ごせっぽいわって言ってみるわ、うんうん、ごせっぽいな、え、何何何、うん、何したもんでごせっぽいって言った今、出張行ってね、一人だもんでごせっぽい、ね、それ意味わかんない、わかんないね出張行って一人でごせっぽいわ、ごせっぽくしてるよって、ごせっぽくしてるよ、わかんない、わかんないね、わかんないです、あ、でも今のさ、男の人、焼津の男の人ってすごい優しい言葉よね、うんうん、うん、いいよとかだよねとか、うん、すっごいほっこりする、あ、いいよって、あれよ、結構海の方行くと、うん、おまんちゃなんとかかんとかとかってね、またね、浜言葉ちょっと違う、違うね、そう、海の言葉っていうのがまたあって、うん、そう、そうするとちょっと怖いかもしれない、でも結構怖いけど、うん、ちょっと愛情入ってない、うんうんうん、うん、だから全然、うん、優しいですよ、よかったというわけで、はい、お時間がそろそろ来てしまったので、そうよお母さん、ここでね、噂話っていう、噂話じゃないよね、こう世間話ばっかりしててもなんですから、はい、ちょっとね、お知らせ、皆さんにお知らせがございますので、ご紹介させてください、これ大きいの持つよ、大きいの持つよ、これね、うん、10月22日かな、おー、もうすぐ、うん、日曜日、10月22日日曜日、ラッシュボムっていう、うん、はい、静岡ツインメッセあります、はい、これはどんなイベントですか、ボクシングと音楽を融合したボクシング、
ボクシングっていうかボクシングの対戦しますおこんだけのねたくさんの方が出られるんですよ。でうちとこのラッシュミュージックラッシュからこのね歩くんと翔太くんが出ますので、はい、皆さんぜひぜひ静岡ツインメッセに来ていただければ、でもし行きたいなっていう方はタコスマに来ていただいたら、入場券ありますので皆さんぜひぜひ自由席なんですけども、はい、皆さん応援しに来てあげてください、よろしくお願いいたします。もうね前の S 席とか A 席は全部、あとランウェイサイド席も埋まっちゃってます。すごい。そう、自由席しかないんですけれども、あと3300円となっております。はい、はい、皆さん来てください。やいぞー盛り上げたい、ね、ラッシュボムです。はい、これね、あゆむくんとね翔太くんはねやじテレビにも一回出てくれたことが、うん、そうなんや、あって、イケメンでしょ、うん、2人ともイケメンめっちゃいい子だった。もう私何も知らないのにね一からボクシングを教えてくれたというね、すごい神回になっておりますのでね、よかったらねそちらも検索してみてください、出てくると思うんで、はい、ラッシュボム、はい、はい、静岡ツインメッセでお待ちしております。はい、私もタコスマもたこ焼き出します。おお、うん、で横のスープ麺のラーメンも出します。おでフェスコーヒーのコーヒーも出します。はい、はい、だから皆さん来てください。あ、ほんで今回ねもちむねでオープンしたカレー屋さんも出るので、はい、皆さん盛りだくさん、うん、はい、行った方がいいと思います。はい、なので興味ある方はねとりあえずタコスマさんに行きましょう、うん、ね、はい、私が全部説明させていただきます。そういうことでございます。はい、あとチケットわずかです。はい、よろしく、早いもん勝ちなんで来てください。よろしくお願いします。ちょっと私はね入れ墨を入れなきゃいけないのでいけません、ごめんなさい。そうなんですよ、入れ墨を入れるんですってどこに入れるんだろうね。前に入れますね。まあそんなわけで、はい、ね、お送りいたしましたけれども、はい、お母さんまたお呼びするので、うん、ぜひまたマキちゃん呼んでください。もちろんでございます、はい、もうすぐに来てもらおうかと思いますけれどもね。はい、ではそんな感じでお時間となりました。今日のゲストは焼津駅前たこ焼き&スマイルたこスマのお母さんでした。ありがとうございました。またね。お願いします。はい、ありがとうございました。はい、待ってます。まだかチーズ。はい、ありがとうございました。ありがとう。はい、よいしょ。はい、そうはカレー食べてみたくて、優しさに